今日は僕がツーリングやドライブでしょっちゅう立ち寄る奥日光湯本温泉で日帰り入浴した12箇所を紹介します。日光湯本温泉は栃木県日光市にあり、日光宇都宮道路清滝インターから国道120号線を群馬県方向に走って約40分、関越自動車道群馬県沼田インターから国道120号線を栃木県方向に走って約70分の距離にあります。しかし冬季は金星峠が通行止めとなります。温泉街には約23軒の温泉宿と3軒の日帰り温泉施設があります。泉質は岩硫黄、カルシウム、ナトリウム、硫酸塩、炭酸水素塩温泉。硫黄成分量は日本で4番目、ちなみに1番は群馬県の万座温泉です。源泉は無色透明ですが、空気に触れると色が変わります。白濁した濁り湯になったり、日の差し方やその日の源泉の成分によって緑色に見えることもあります。自家源泉の温泉宿もありますが、そこ以外はだいたい同じ場所から湧出した源泉を使ってるようです。源泉が同じなら泉質や効能などもほとんど同じになりますね。どこの宿からも源泉地が近く温度も高いため、お風呂は加水されてる場合があります。余談ですが、日光湯本温泉の源泉を使ってる中禅寺湖湖畔の中禅寺温泉と日光湯本温泉のお湯に違いがあるでしょうか。湯本温泉の源泉はこちら側の斜面から自然に湧出しています。かたや中禅寺温泉の源泉はこちら側の斜面で動力を使って汲み上げてるそうです。汲み上げられたお湯はパイプにて千丈ヶ原を通り、長い距離を流れて中禅寺湖湖畔の温泉宿まで送られます。だから日光湯本温泉のお湯の方が湧き立て新鮮ということになります。僕には新鮮かどうか全く分かりませんでした。はっきり言って中禅寺温泉も日光湯本温泉と同じく最高に気持ちよかったです。さて、日光湯本温泉に来ました。僕が日帰り温泉した12箇所を紹介します。まずはコロナ禍でも日帰り温泉営業してた2軒を紹介します。1軒目はお寺です。お寺で日帰り温泉できます。駐車場もあるのでこのまま直行します。ただし冬季は休業です。日光湯本温泉で一番人気の日帰り温泉がお寺温泉寺です。僕も湯本温泉で一番多く入浴してるのが温泉寺。朝一番や誰もいなかった時は湯船の温度が60度くらいになってるけど、加水して適温にすると気持ちいいんです。お寺で日帰り温泉珍しいし、素朴な昔ながらの雰囲気が癒されます。2軒目は温泉寺からすぐ近く、
露天風呂の目の前はすぐ源泉地ですが、お店の方で温度管理されてるから適温で入浴できます。温泉宿と違ってお店の前に行けば営業してるか休業してるか分かるので、温泉寺と並んでちょくちょく利用するお気に入りの日帰り温泉です。ここから紹介する10件はコロナ禍で休業してる場合もあります。コロナが収まっても修学旅行など団体客がいる場合、日帰り温泉を休止してる時もあります。よって日帰り温泉したい時は事前にネットや電話で温泉宿などに確認した方がいいでしょう。なお、改装、リニューアル、名称変更、休廃業などなど動画内容と異なってる可能性もありますので、参考程度にご覧くださいませ。先ほどの源泉湯の香に近い4件を紹介します。お隣の源泉湯の香が混んでそうな時に何度か利用したことがあるお風呂です。源泉地がすぐ近くですが、温度管理もされてて、特に露天風呂から聞こえる鳥のさえずりが心も体も癒してくれる素晴らしいお風呂です。すぐ近くにあるホテル三月が運営している日帰り温泉施設です。温泉宿と違って気軽に行けます。露天風呂はありますが、目隠しが浴槽前にあり、若干圧迫感は感じるものの気持ちいい温泉です。ただコロナ禍の時いつ行っても閉まってました。再開が待ち遠しいです。湯本温泉で一番歴史ある温泉宿です。 L 字型の露天風呂にのんびり入ってると鳥のさえずりが聞こえ、ここまで走ってきた体の疲れもなくなり、とても気持ちいいお風呂でした。明治時代の温泉街図を見ると、今も残ってる宿は、先ほどの湯本板屋さんと、この湯本釜屋さんのみという、歴史ある温泉宿です。露天風呂は小さめですが、内風呂は2つあり、広々していて気持ちよかったです。次は国道から温泉街に入って一番最初に見える温泉宿です。建物のすぐ外に源泉があるという自家源泉の温泉宿の一つです。内風呂しかありませんでしたが、広々していて開放感ありました。僕自身今回の12軒以外、日帰り温泉してない宿など湯本温泉のお風呂いろいろ入りましたが、一番の白濁硫黄の濃厚さを感じたお風呂で気持ちよかったです。次はこちらの3軒です。
岩風呂の露天風呂の開放感は素晴らしく気持ちいいお風呂でした。しかしコロナ禍で残念ながら大浴場への日帰り温泉は休止となり、貸し切り風呂のみの日帰り温泉をしてます。そっちも入ってみたいと思う僕でした。おそらく内風呂も露天風呂もある大浴場が2カ所ある温泉宿はここだけだと思います。日帰り温泉で気に入ったので、大きなお風呂好きな高齢の親父と一緒に泊まったりもしてます。ただ修学旅行などの団体客が多い季節もあるから、日帰り温泉は休止または営業時間が変わったりする時もあります。日帰り温泉で人気の高い温泉宿の一つです。内風呂も大きいし、露天風呂の敷地も広く開放感抜群。湯の湖に面してる大自然の中にあるから、鳥のさえずりもよく聞こえて癒されます。2つある壺風呂に浸かって空を見ると気分最高。とても気持ちいいです。11軒目と12軒目はこちらのホテルと旅館になります。温泉街の奥側にあるので静かな環境、お風呂は小さめですが、露天風呂から見える自然と静かさがとても心地よく、落ち着いて入浴できる素晴らしいお風呂でした。おしゃれで落ち着いた雰囲気の館内と同様に、大浴場も落ち着いた雰囲気で、特に露天風呂の開放感は最高。ただ、感染状況悪化で日帰り温泉は休止になったそうです。再開が待ち遠しい温泉です。新型コロナ、早くなくなり、正常に戻るといいですね。実は、正常なら、日帰り温泉できる場所は、約20カ所ぐらいあります。詳しくは、お出かけポコのブログで、紹介してます。よかったら見てください。ご清聴ありがとうございました。